さて、それではちょっと音声が別撮りになってしまったんですけども、メガボックスゴールデンゲームフェス S ランク報酬ということで、SS1 枚確定のメガボックスが、いただけたというので、この開封動画をゆっくりと見ていきたいなと思います。まあ、どうかな。無料なんだから感謝しないといけないって前なんかコメント欄に昔書かれたんで、感謝しながらね、行きたいと思いますよ。なんとゴールドパックが2パックも入ってます。で、ブラックパック4パックと、GG フェスパック4パック、 GG フェスパック1パックと、そうですね、ありがたくゴールドパックから開封していきたいと思います。で、まあ開封結果僕は知ってるんですけども、そうですね、まあすごいスピードやな。もうイライラしてますね。スカウトを50枚使って今回もこのグロリーアーズの藤波を取りに行って、まあ回して回して、もう今も手元で回しながら撮影するぐらいね、徹底的に回してるんですけども、夜中も目が覚めたら監督モードにして回してということをしたんですけども、ゴールドパックが今終わりました。出ないですね。すごいなぁと。たまに出てくれたら嬉しいんですけど、たまにも出えへんからこのゲーム、まあだからこそ値打ちあるんですけどね。これちょっと音量出てないっていうので音量出したんですけど、ちょっとこのアプリ自体今ちょっと音量オフにしてたので、おそらく音声は入らないかなと思います。S の小川がブラックパックから出たというので、多分今何回もどれぐらい回してるかわかんないですけど、もう100試合ぐらいしたと思うんですが、回して結局 S が1枚出たきりですね。限定パック自体は8パック出て、1パックも、あ、1枚だけ S 出たんか。それが東浜奈緒でしたね。もう今どこまで行ってんのかな。ブラックパックは終わりましたか？まだブラックパック4パック、あ、ゴールデンゲームフェスパックということで。ゴールデンゲームフェスパックはゴールデンなんですけども、 B が2枚入ってます。これ確かこの後もそうやったんちゃうかな。なんか何か特別なものがあるんかなと思ったんですけど、特に普通にまあ B 多めで、この辺もなんかもうちょっと確定があればなとは思うんですが、早いですね。 でも決してそうですね、まあちょっと順番に見てもらって、 A が出て、ここで、小川、しかも限定小川が出てきます。S の小川がブラックパックから出て、で、ゴールデンゲームフェスパックから、S の小川が出るという。これ SS やったも全然いいんですけど、S だとちょっとまあ、厳しいかな。で、僕はもう、藤波は S でいいんですよ。持久弾は S でいいんですけど、出なくて。で、レアードの S が出ました。悪くないんですよ、選手としてはね。悪くないんですけど、まあちょっとその素材が枯渇してるのでどうかなと。さあ、そして SS レア確定ゴールデンゲームフェスパック、あっという間に、撮影開始から3分で、ここまで来ております。早いですね。だからもう1回ぐらいあるんかな？もうないんかな？確定ボックス、なんか毎日カウントダウンされてたような気がするんですが。さあ、こちら。悪くないんですよ。決して悪くない。ミマですからね。ロッテはミマにしても、小島にしても悪くはないんですよ。まあそこまで、それ以上でもそれ以下でもないです。悪くはない。やっぱり心のどこかで期待してたので、でも限定2枚、レアードと小川と出て、それから S の小川も出て、SS のミマも出てるので、まあほぼほぼこれは勝ったと思わないとやっていけない結果かなと思います。決して悪くはないとは思うんでね。まあ、まだもうちょっとギリギリまで僕は限定、今回のグローリーイヤーズですか、を狙って頑張りたいなと思います。皆さんも疲れてはると思うんですけど、まあ、せっかくのお休みの方は、休みとして休んで、で、仕事としてバーサスもね、どこかで、やってもらったらなと思います。いや、2回見たくなかったですね、この開封ね。ではでは、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価の方もよろしくお願いします。
トリエ造形の王様ではたくさんのジャンルの動画を日々投稿しています。ゲーム実況、工房のグッズや作品紹介、配信者さんとのコラボ実況、ガンプラリペイント動画、技能検定、技能五輪解説、レトロゲーム実況、イラスト動画、ラジオ動画、ガチャ動画、個展の様子など人気作家になりたくて必死にあがいています。どれか一つでも興味を持っていただけたらぜひチャンネル登録よろしくお願いします。きっと興味のないジャンルの動画もたくさん上がります。それぞれ再生リストから見やすくしているので、登録後は通知を切っていただいて、忘れるギリギリ寸前ぐらいにまた見ていただけたら嬉しいです。それぞれが見たい時に見たいものを